さあ、秋のスプリント王者決定戦、六波乱のショートドラマを演じる名優が舞台に姿を現しました。さあ、電光石火、電撃の六波乱戦、まずまず揃って飛び出しました。果たして先頭に行くのは、先手を取ったのは1番エイエムスパーダ、そしてその後ろから9番ナムラクレア、おーっと一気に行ったワストホースとダンノー、それからジャンガルム、まもなく第3コーナーに差し掛かります。ダイアトニック、メイケイエールが並んでいっています。ウィン・マーベル、それからベント・ボーチェ、その外にラビング・アンサー、それからもう一頭エイティン・ガール、その後ろサンバシンクライアって11番トラベトゥーラ、中山のスタンドが揺れています。先頭エイエムスパーダ、足が止まった。一番内エイエムスパーダが頑張っている。ここからどう伸びるか、ウィン・マーベル、メイケイエール懸命に追う。このまま粘れるか、ナムラクレア頑張る浜中とナムラクレア一着。スプリンターズステークス、勝ったのは9番ナムラクレアだ。勢いがありますね。1着9番、2着13番、3着7番以上のように確定しました。息を呑む間もなく決まる電撃の六波乱、果たしてベストスプリンターはどの馬でしょうか。スプリンターズステークス 1200m、 まずのスタートを切りました。さあ、何が行くのか。先手を取って8番ワストホース、2番ジャンガルム、そして行ったデイエムスパーダ、鞍上は国分京介、ちょっと離されましてナムラクレア、ダイアトニック、その後ろでやりましょうか。7番ウィン・マーベル、その外に13番メイケイエール、内から1頭12番ベント・ボーチェ、その後ろサンバシンクライアって6番ダラン・フリグ、5番エイティン・ガール。さあ、最終コーナーを回ってぐーんと広がった。メイケイエールは6番手。さあ、先頭はエイエムスパーダが2馬身リード。2番手に外からはナムラクレア、メイケイエール懸命に追う。外から1頭メイケイエール、頑張る国分とエイエムスパーダ、メイケイエール先頭に立った。メイケイエール1着、1番人気に見事応えました。勢いがありますね。1着13番、2着9番、3着10番以上のように確定しました。さあ、秋のスプリント王者決定戦、六波乱のショートドラマを演じる名優が舞台に姿を現しました。スプリンターズステークス 1200m、 まずのスタートを切りました。先頭に立つのは何か。花を切ったのはワストホース、そしてそのうちにエイエムスパーダ、ナムラクレア、エンジンかかったかジャンガルム、そして5番手に7番ウィン・マーベル、ダイアトニックが並んでいます。それからメイケイエール、そして内からは12番ベント・ボーチェ、エイティン・ガール、ダラン・フレグがその後ろ、その外からは16番マリアズ・ハート、名称ミモザが内を通っています。中山のスタンドが揺れています。先頭行くのは1番エイエムスパーダ、メイケイエール、まだ来ないのか、まだ来れないのか。外からはナムラクレア、2番手にナムラクレア、このまま粘れるか。エイエムスパーダ、外から1頭ナムラクレア、シュネルマイスターが差を詰めてきた。外から1頭シュネルマイスター、ウィン・マーベル1着。スプリンターズステークス、勝ったのは7番ウィン・マーベルだ。1着7番、2着15番、3着9番以上のように確定しました。秋の風を切り裂いて速さを極めるのはどの馬でやりましょうか。ゲートが開いて飛び出した16頭でやります。なかなかいいスタートを切ったようでありますが、先頭に立つのは何か。ワストホース、先頭内を通りましてエイエムスパーダ、それからナムラクレア、その内からはジャンガルム、そして5番手に7番ウィン・マーベルでやります。それからダイアトニック、そしてその後ろから12番ベント・ボーチェ、
それからラビングアンサー、内を通ってメイケイエール、トラベツーラ、それからもう一頭、5番エイティンガール、そして外からはシュネルマイスター。さあ、ものすごい歓声の中山競馬場、先頭を行く白い帽子はヘイエムスパーダ、ファストフォース懸命に追う、さらに外ラムナクレアか、このまま粘れるかヘイエムスパーダ、中山は最後に坂がある、ダランプレグも差を詰めてきている、外をついてダランプレグが来ている、ダランプレグ届くのかどうか、1着ラムナクレア。いい感じですね。1着9番、2着6番、3着13番、以上のように確定しました。さあ、秋のスプリント王者決定戦、6波乱のショートドラマを演じる名優が舞台に姿を現しました。スプリンターズステークス 1200m、 なかなかいいスタートを切ったようでありますが、さあ何が行くのか。ヘイエムスパーダ先頭、ラムナクレアが追いかけます。ここで行ったファストホースとランノー、そしてその後ろから2番ヤンガルム、差が開いて4番ダイアトニック、それからもう1頭メイケイエール、ベントボーケがそのうちにいます。ウィン・マーベル、エイティンガール、ナラン・フレグ、そしてその外にシュネルマイスター、そのうち14番ラビングアンサー。場内がドッと来ている、場内がドッと来ています。メイケイエールは5番手、ヘイエムスパーダ先頭、そしてその後ろから各馬襲いかかってくる、間を割って青い帽子ウィン・マーベルだ、このまま粘れるかヘイエムスパーダ、メイケイエールが2番手。さあ、この辺りでメイケイエールが先頭に躍り出た、スネルマイスターが差を詰めてきた、メイケイエール、メイケイエールが1着、あとは写真です。当然の結果ですね。1着13番、2着7番、3着15番、以上のように確定しました。秋の電撃王決定戦スプリンターズステークス、果たしてベストスプリンターはどの馬でしょうか。ゲートが開いた、まずまず揃って飛び出しました。先頭に立つのは何か。1番ヘイエムスパーダが行く構え、2番ヤンガルムが追いかけます。ファストホースエンジンかかったか、9番ラムナクレア3番手を伺おうというところ、16頭が第3コーナーに向かいます。ちょっと離されまして4番ダイアトニック、外を通りまして7番ウィン・マーベル、ベント・ボーチェ、それからメイケイエール、この辺りちょっと離れているエイティンガール、その外にラビングアンサー。さあ、最終コーナーを回ってぐーんと広がった。さあ、向きを抜いた、池添とメイケイエール、どんな足を見せるか。1番ヘイエムスパーダがまだ粘っている、メイケイエールまだ来ないのか、まだ来れないのか、一気に抜けたウィン・マーベル、1馬身2馬身差を広げた、大勢ビジョン懸命に追ったウィン・マーベル、1着スプリンターズステークス、勝ったのは7番ウィン・マーベルだ。1着7番、2着当番、3着6番、以上のように確定しました。